木で別れたあれから季節は巡り紫陽花が咲いた記憶の中から少しずつ薄らいでゆくのさ面影が君に会いたい今どこにいるのか君のぬくもり感じていたいまたいつか会えるねと木で別れた何度も振り向きながら手を振ってた優しく微笑んで穏やかでとても温かな人だ今どうしているのか君のぬくもり感じていたい君に会いたい今どこにいるのか君のぬくもり感じていたい最後の曲があります、この曲はですね、役目を終えた盲導犬のお話です、横浜で生まれた女の子ハグちゃんという子は生まれてから、保護、預けられて、そして訓練を受けて、そして保険を7年やって、そして終わってからまたボランティアの方に来られて、そして最後まで来られて生涯のこの話を、私の尊敬する大先輩に記憶してます。ありがとうございます。その話を聞いて、役目を終えた保険をご夫婦でお預かりして、最後まで面倒を見て
その話を聞いて、これは絶対曲にしたいなと思って、作りました。その話、ハッピーウォーカーです。今日はどうもありがとうございました。お相手は佐野文夫でした。またこの後素敵な、ステージありますので、最後までごゆっくりお願いします。それではパピーウォーカー聴いてください。Happy
した。どうもありがとう。この後素敵なステージありますんで、最後までごゆっくり楽しんでください。どうもありがとう。